2歳の子がパトカーを見かけて、救急車だ。と喜び、その後、カンカンカン。とサイレンの真似。一時期流行った犬の絵にニャーンという吹き出しとデカデカとハムスターと書かれたを思い出した。あの大好きだったから、そんなこと言ってる子見かけたら、同じこと連想して笑ってしまいそうだわ。3歳の子にしりとりしよう、と言われしぶしぶ、キツネ、と言ったら、キリンの赤ちゃん、と言われた時もうっすらその思い出した。おしまい。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録お願いします。